ルー東京はナハルケ野郎知らねえか。お、俺じゃねえんだ兄貴。大垣さんのことだが、どうも腑に落ちないんだ。どうして？あの番頭さん、確かお酒は飲めなかったはずじゃないか。そうよ。それが堀場に落ちるほど酔っ払っていたなんて、あきちゃん、考えられるかい？それがあの空襲の夜、おぼろげながら血の出る姉さんの腕にすがりついていたこと覚えている。まるで花火のように降る焼夷弾の中で、俺は姉さんが死んだとばかり思っていた。数えます。先に拾った方が勝ちです。1 2 3